皆さんの会社、食の安全、食への信頼でこんな悩みはありませんか？フードコミュニケーションプロジェクト FCP では、食に携わる皆さんの悩みや課題に対して、食の安全・信頼に関する情報や意見交換のプラットフォームを提供しています。 FCP は消費者の食に対する信頼を高めていくために、食に携わる様々な分野の皆さんが共同で主体的に取り組むプロジェクトです。参加は無料です。2019年1月現在では、約2000の企業団体の皆さんが参加しています。 FCP では情報共有を目的とした、食の安全・信頼に関する新たな知見の蓄積勉強会を開催しています。FCP は子ども霞が関見学デーで、消費者の方に参加企業の皆さんの取り組みを紹介しています。FCP は各地域で開催されるセミナーや会議で取り組みを見える化するためのツールや活動を紹介しています。また FCP では人材育成を目的とした若手フォーラムを開催しています。 FCP 若手フォーラムは、企業の次の世代を担う30代前半くらいまでの若手社員を対象としています。平成30年度は、食品産業を取り巻く社会環境や消費者意識の変化を学び、食の安全・信頼について各グループで考えました。FCP 若手フォーラムは1回の会で完結するのではなく、専門家による食の安全・信頼に関する各回の講義とグループ討議を積み上げて、年間を通して最終成果物を作成していきます。フォーラムへの参加を通じて、企業行動について理解を深めるとともに、企業や業種を超えて人とのつながりを広げることを目的としています。自分の部署の、自分の会社の小さい部署の中でしか知られない、得られない情報だけじゃないところをいっぱい、勉強できたので、すごく良かったです。ありがとうございました。社内にいると、どうしても社内の人間で似たような意見ばかり耳にしたり思っていたりするんですけれども、こういったいろんな企業の方々と話をしたり、意見交換をすることで新しい気づきを得ることができました。本当に貴重な体験をありがとうございました。企業とか、年齢とかすごいみんなバラバラだったんですけども、その中で食品っていう一つのキーワードで話をずっとできたことがすごい楽しかったです。ありがとうございました。 FCP に参加して、フードチェーンに関わる皆さんと食の安全・信頼の確保に向けて一緒に取り組んでみませんか？ FCP への参加はホームページからご登録いただけます。